なんか嫌なことあったからドキドキするってこと？全然わかんない。くしゃみです。マイクミュートにするの間に合わなかった。マイクをミュートにするのが間に合わなかった。すいません。ごめんなさい。2回も出た。くしゃみだ。これがくしゃみ助かるの。噂のくしゃみ助かるの嵐野というのか。息がぴったりじゃん。びっくりした。ブレスユーもありがとう。Thank you.